名古屋を本拠地とするプロバスケットボールチーム名古屋ダイヤモンドドルフィンズは今シーズン所属する西地区で初優勝を果たしました。今日名古屋市内で行われた西地区の優勝報告会ではチームの選手やコーチなどが登場し、大勢のファンを前に優勝を報告しました。みんなで本当に一つ一つ積み重ねて勝ち切れたっていうところで、またこうチームとして初めてのタイトルを取れたっていうところ、まあ、本当に最高の瞬間だったなと思います。ドルフィンズは今年10月に始まる次のシーズンから中地区に所属することが決まっていて、2シーズン続けての優勝を狙います。